質問？回数券の代わりになるポイント制度ってこと？一個かエリアで同じ区間を月に11回以上乗ると、11回目からポイントがもらえるって話だよね。1ポイント1円で電車賃とか買い物に使えるんだ。ちょっとお得な感じ？でも、毎月同じ区間をそんなに乗るかな、私。でも、もし毎日通勤で同じ駅を使う人なら、結構ポイント貯まりそう。それに、チャージしなくてもポイントで乗れるのは便利かもね。まあ、回数券がなくなるのは寂しいけど、ポイント制も悪くないのかも。でも、結局どっちがお得なんだろう？ちょっと計算してみようかな。